皮目だけこう焼き色がついたら、取り出してください。仕上がったこちらも この上に盛り付けていきます。皆さんこんにちは。はい、広尾にあります、おでこのオーナーシェフ掛川さとしです。よろしくお願いします。今日は、ご家庭で作れる、こちらアサリのレシピをご紹介します。はい、楽しみにしてください。よろしくお願いします。砂抜きしたアサリを、スーパーで売ってるのを買ってきたんで、それを、まずはこれを入れて、はい、ね、はい、じゃあ軽く洗ってもらって、最初に、これニンニク剥いたものを、みじん切りにします。はい、みじん切りにしたニンニクと、あとは今日は、この辛味を入れていくんですが、この青唐辛子ですね。はい、で、今日このアサリ一品に何を作るかっていうと、マダイですね。お魚、今日マダイを使ったスープ仕立ての お料理を作ろうかなと思っています。で、このニンニクと青唐辛子と、あとアサリから、スーパーで買ってきたこの、マダイの切り身ですね。切り身 と、チーマデラパっていう、あの春になると出てくる菜の花みたいなお野菜があります。チーマデラパ、それから、ベーコン、ブロックのベーコンですねに、このちょっと、炊いてあるお米です。これを使ってスープ仕立てなんですけど、なんかピリ辛スープ仕立てのなんかあの、マダイのお料理を作ろうかと思います。はい、で、これ刻んだ、ニンニクと青唐辛子をまずお鍋に入れて、まずスープから作っていきます。スープ、はい、全部入れちゃって大丈夫です。じゃあオリーブオイルですね。オリーブオイルたっぷりめで大丈夫です。たっぷりのめのオリーブオイル、火を入れ、でニンニクの香りが出るまで少し炒めていきます。ニンニク、あの色がつくまでゆっくりと火を入れてください。スープ仕立ての場合、生っぽいとすごいあのニンニク臭くなっちゃうので、よくきちんと火を入れるかが大事になります。はい、色づいてきましたね。じゃあこのくらい色がついてきたら大丈夫です。まずアサリを入れて、ここに白ワインですね。はい、からこちらお水、ただのお水です。お水を入れてください。これで沸かしてです。はい、こちらを、はい、沸かしていきます。こうやってアサリがあの口開いてくるので、はい、あんまり火をたくさん入れないように。入ってきましたね。はい、このぐらい7割方こう開いた、このぐらいの状態で大丈夫です。一回火止めちゃいましょう。はい、で次こちらですね、マダイです。マダイの切り身ですね。切り身、これ鱗がついてないかよく確認してください。鱗があったら手で取れるんで、鱗で取っちゃってください。はい、じゃあ、骨ありますね。骨だけちょっと、骨を削いでもらって、はい、じゃあこちらですね。はい、塩を両面にして、はい、でこちらをこっちの、グリル板で網焼きにします。代わりにちょっとこんがりと焼き色がつきますね。で、この皮目だけで大丈夫です。皮目だけ
こう焼き色がついたら、取り出してください、ご家庭にこういう、グリル板がない場合は普通のフライパンで大丈夫です。で皮をきれいにこんがりと焼いていただければ大丈夫です、はい、そうですね、こちらスープですね、塩で味を整えて、黒胡椒ですね、黒胡椒、はい、じゃあ今の、マダイをこの箱に入れてですね、それで弱火で、はい、マダイに火を通していきます。じゃあその時にですね、こちらの、ベーコンですね、香り付けなので2スライスぐらい切って一緒に中に入れてください。から、先ほどご紹介したこのチーマデラッパ、菜の花みたいですね、チーマデラッパなかったら菜の花で大丈夫です。こちらチーマデラッパを、はい、一番下少し硬いので一番下の茎だけ取ってですね、こちら2分の1に切って、はい、そしたらこちらですね、じゃあ菜の花を中に入れます。はい、はい、ですね、はい、この弱火で一回蓋をします。はい、蓋をしてこちらで3分ですね、3分蒸らしてください。こちらで、はい、火が通ったらこちらで盛り付けを始めます。まず熱々の土鍋にさっきの洗い米ですね、ご家庭に1人前の土鍋があったら火にあらかじめかけておいて熱々にしてください。そこに洗ったお米を入れて、最後こう仕上がったこちらもこの上に盛り付けていきます。そうですね、マダイとアサリ、ベーコンと、はい、マダイとアサリのスープ仕立てです。ぜひ作ってみてください。